うん、諦められんかった、ジョイフルが。私、ジョイフルが私を呼んでいた。ジョイフル大好きだもんな。まともな、久しぶりのまともな食事。はい、何時でしょう。今日は11月13日12やな、12の25時とか、はい、26時とか、26時やな、遅いですね、はい、まあ、マスターがどうしてもお腹が空いたというので、ちょっと今日はちょっと俺が説明するマスターがどうしても、ね、めちゃめちゃ久しぶりに出勤してきた優香さんが、お腹が空いたということで、もう全員帰ったにもかかわらずマスターと2人っきりでご飯が行きたい。言っていません。夜中2時に、ジョイフルですね。いやだって皆さんお腹空くでしょ、夜中2時。しかも1軒行って閉店で断られて2軒目のジョイフル、ね、諦められんかった、ジョイフルが。私、ジョイフルが私を呼んでいた。ジョイフル大好きだもんな。というわけで、初一人ジョイフル。一人じゃない、マスター。まあまあ、俺はおるけど。まあ、どうしても私の胃袋に何か、はい、胃袋が何かを入れてくれっていうのでジョイフルに来たんですけど、でもさっき言ってましたよ、マスターも。そういえば俺もお腹空いたなって。そう、忘れっぽいね最近ね、なんかテストやらレポートやらでなかなか出勤できんでね。久しぶりの今日、どれぐらいぶり ?2 週間ぶりぐらい、だって11月は多分初めて出勤した時計2週間以上かな。しかもちょっと忙しかった、2週間以上やな、で最近ゆうこさんは上にマスターにちびちゃんって呼ばれるんだけど、そのなぜか理由を知りたい方はぜひお店まで。マスターがなんか間違って、あ、ちびちゃんあれ取ってとか言ってくるんですけど私はちびちゃんではなくゆうかちゃんです。いや、間違ってはねえよちびちゃんはジミちゃん確かに。まだ全部見てねえやろうけど、今日ちょうどあのジョイフルの動画を10月の分のジョイフルの動画を上げたんですよね。これは多分11月末か12月の頭に出されるやろうけど、今日ちょうどジョイフルの動画を上げた。それにちょうど家に帰るから、あのゆうかちゃんが見た後半、家に帰る、実家に帰る話が出て、なんで実家に帰るかというと乳がん検診に行くんだよという話をしちゃうわけ。え、ちょっとその結果が気になるよ。乳がん検診で挟めたのかどうか。いや、挟めます。ちょっと待って、挟めるでしょ。いや待って、それは挟めるでしょ。いや、なんか一個にも言ったようなこと言うけど結局言ってないよ。結局言ってない結局ね。え、でもこれは決して別に、あ、ちょっとあなた小さいのでちょっと今回はお断りしますとかって生きてないわけではないですマスターがね、それをなんか勝手に勘違いしてるんでちょっと言っときますけどそれは違います。いや、また聞いてない話をするとまた俺のセクハラ疑惑って言われるけん。いやいやいや、セクハラ疑惑とかじゃない、清廉潔白できちゃうの、この俺がよ。何言ってますか疑惑じゃないです、これはもう皆さんわかると思うんですけど、最近唯一俺に優しかったあのお水が、もうちょっと当たりがひどくて、俺がなんかちょっと
なんか言ったら、キモとか言ってこと、うん、まあ、お店は耐えた方、耐えた方耐えた方もう飲み方おらんなった。大丈夫、ジブちゃん、デッドバイデイライトは裏切らないゲームかよはい、珍しくマスターの食べ物を誰しかおらんけんな。トリケン定食。ご飯おもりですか？いや、普通盛りですね。トリケンね、そう、外れんよな。ちなみに、トリケンは食べたこと？福岡ではない。ない？本当に来て初めて食べた。ああ、ほんと、うん、美味しいやろ。うん、まあ、トリはね、どうやっても美味しい。自分のまあまあまあ、色気つきやがってこの野郎大人の女になってるんですかね、うん、しかし、おでこ広いなこれカットよ、これカットなんでこれカットよ、おでこ広いわ。あの、なんで今日前髪なの？え、勉強しとったけん、うん、なんか邪魔やけん、いつも前髪止めて勉強しとった。失礼しました。はい、プレミアム、うん、そう、プレミアムなんとか、うん、ハンバーグ、はい、食べてください。いただきます。久しぶりのまともな食事、うん、あ、でもまあ帰ってきたのいつか、日曜か、ビッグアスイート、うん、一人寂しくそうめん、そう、うまっ、うまっ、なんかもう、うん、体に生きてるってことを実感させてくれる食事。それハンバーグやろ、もうでかくねえかも、うん、映像で言ったよ。ごめん、全然聞いてなかった。ハンバーグとサイコロステーキだな。体に生きてる。さあ、食べよう。おーっと。軟骨の体と肉の2つぐらいと。いや、こんなにね、うん、ジョブル行ったことなかったっていうか、大分に来て、うん、多分実家でもう本当に 1,2 回ぐらいしかジョブル行ったことない。地元にジョブルある？あるある、うん、こんななんかジョイフラーになると思わんやった。俺結構ファミレスのとこでも好きなの。皆さん、なぜ私が今日前髪を上げているか気になりますよね。気になるって言って。気になる。これはさっきまで勉強していたので、まあ、勉強するときは前髪が邪魔なので止めているんですね、いつも。
それでその名残です。名残。まんじゅうまんじゅうか。はい、完食ですね。気持ちよく食べてみました。夜中一番太る時間帯に。あ、でも最近痩せたけどいいんじゃない。痩せたかな。痩せた。まあでもまあ消化するでしょう、寝ている間に。うん、勉強もせんといけないしね。お疲れ様でした。はい、はい、また来ましょう。また二人っきりで行きましょう。いえいえ、本当は見えてないだけでいますから。誰が どちら様ですか。お水の化身。はい、また来ましょう。はい、おやすみなさい。